新刊コンパだ。今日は新刊コンパだ。ガチャ。窓もドアも開いてるなんて久しぶりなの。お皿もこんなにたくさん閉ざされてた部屋もお祝いのために綺麗に飾られた。まるで違う場所で不思議な気持ち。この時を夢見てた。そう生まれて初めて音楽になり、生まれて初めて踊り明かす。嬉しすぎて私舞い上がりそう。もう一人じゃないの。夢のよう。今日はいろんな殿方に会えるんだよね。できるかも。今夜は美しいドレスでおしゃれして誰よりも魅力的に突然気がつくの。素敵な若者に恥ずかしいからチョコ食べちゃう。いろいろお話しして仲良くなるの。なんか変な気持ちね。生まれて初めて心が踊るの。生まれて初めて声をかけられたいの。ロマンスの訪れを密かになる。特別な誰かと出会えるように。どうじゃ。一人でいたいのに誰にも会いたくない。せやろか。もしもこの手で触れたらみんな気づいてしまうわ。でも今日だけなら今日だけでもうまくやろう。夢を見たい。ガチャ開くのだろう今。生まれて初めて自由に暮らせる。誰にも会いたく全てを変えよう。恋を見つけて隠し通す。一日だけでもときめきたいの。お嬢さん。